JR 東海が台風7号の接近に伴い、東海道新幹線に計画運休の可能性があると発表しました。JR 東海は10日、台風7号の接近に伴う影響で、沿線で大雨や強風が予想されるため、13日から16日までの間で、東海道新幹線の計画運休や急な運転見合わせの可能性があると発表しました。今後の天候情報と運転状況に注意するほか、旅行の予定の変更などの検討を呼びかけています。